スをご利用いただきましてありがとうございます。このバスはため池、赤坂パークフィルズ前、六本木駅前経由、渋谷駅前行きでございます。次は新橋駅北口、新橋駅北口。This is the bus bound for Shibuya Station via Omachi Station. Next stop is Shinbashi Station for exit. 質入れ、買い取りなどご相談ください。ディスカウントショップ関根前でございます。途中お降りの方はブザーでお知らせ願います。お客様にお知らせいたします。都営バスでは輸送の安全性向上のため、終点停留所において車内点検を実施しています。お客様のご理解とご協力をお願いいたします。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。次は新橋駅北口でございます。危険ですからお使わりください。次は虎ノ門でございます。Next stop is 虎ノ門。縁結び福の神で有名な出雲大社。その分子が六本木にございます。出雲大社東京分子へおいでの方は六本木駅前でお降りになると便利です。500円の飛ばす1日乗車券はパスも追加で購入すると乗車時にタッチするだけ。便利でお得な乗車券です。ご乗車の際、乗務員にお申し出ください。次は虎ノ門でございます。はい、虎ノ門。霞ヶ関3丁目。
券でご利用のお客様は、連絡定期券の場合、割引になります。どうぞご利用ください。次は、霞ヶ関3丁目でございます。危険ですからお使いください。次はため池、ネクストアスため池参道駅11番出口前の4階、夜7時まで診療の眼科スターアイクリニック入り口でございます。15のカフェとレストラン、11診療科目の赤坂虎ノ門クリニック、赤坂インターシティエアーはこちらです。お客様にお知らせいたします。都内にお住まいで満70歳を迎えられた方は、都内の路線バス、都電、都営地下鉄、日暮里・舎人ライナーをご利用いただける東京都シルバーパスを購入することができます。詳しいことは都営交通お客様センター、電話03-3816-5700、または東京バス協会までお問い合わせください。次は加盟金でございます。終わりました。バスがバス停に止まるまでそのままお待ち。危険ですからお使いください。次は赤坂ハーフヒルズ前、赤坂2丁目でございます。ネクストアース赤坂ワンヒル。サンドイッチホールでおいでの方はこちらがレジです。次は赤坂ハーフヒルズ前でございます。危険ですからお使いください。
バルサービスにアベイラボ六本木 HAT クリニックは六本木 T キューブ使いです。地下鉄南北線ご利用の方は乗り換えです。次は六本木一丁目駅前でございます。危険ですからお使いください。次は六本木4丁目六本木4丁目でございます。ネクスト六本木4丁目テレビ東京六本木新本社内です。地上デジタル7チャンネルのテレビ東京BS デジタル7チャンネルの BS テレビ東京はこちらでお降りください。IC カードへのチャージはバス車内以外に駅やコンビニなどでお取り扱いしております。ご乗車の前に残高を確認の上、事前チャージにご協力をお願いいたします。六本木ヒルズへおいでの方はこちらが便利です。東京ミッドタウンではこちらが便利です。都営地下鉄大江戸線、地下鉄日比谷線ご利用の方はお乗り換えです。麻布警察署からのお願いです。最近、歩行者の交通事故が増えています。横断禁止場所の横断や斜め横断、駐車車両の陰からの横断が大変危険ですので絶対にやめましょう。交通ルールとマナーを守り、交通事故防止にご協力をお願いします。次は六本木駅前でございます。このバスは渋谷駅前行きでございます。次
次は DX シアター六本木前 DX シアター六本木前六本木6丁目 This is the bus bound for Shibuya Station. Next stop is DX Theater 六本木不動産の県コーポレーション前でございます。税金や法律の相談、誰にしていますか？ヒルズ向かいのビル10階。提案型の熱血税理士がいる小池&パートナーズはこちらです。ですからお使わせください。次は西麻布でございます。Next stop is 西麻布。日曜の診療のファミリークリニック西麻布インターナショナルクリニックはこちらです。バスがバス停に止まるまでそのままお待ちください。危険ですからお使わせください。次は南青山7丁目南青山7丁目でございます。Next stop is 南青山7丁目。ステージの南青山大学にはご利用中の六本木のワールドフリーの看板です。映画の中間表など大学全般と高い特典に大作実演装置に数学総的などの映像内科の南青山大学クリニックがこちらです。渋谷青山の総鎮守925年の歴史を持つ渋谷発祥の地本能八幡宮へおいでの方は渋谷駅前でお降りになるので明るい清潔な車内を保つため鍵、扱いなど捨てないようお願いいたします。お客様にお知らせです。渋谷3丁目停留所は首都高入り口新設工事の影響で休止して危険ですからお使わせください。次は青山学院中等部前青山学院中等部前 Next stop 青山学院中等部前白杉直樹がモットーの平沢に購入する機能や個別事業できめ細かいサポート渋谷警察署にあり港区受験予備校アイメディカは渋谷駅前で応援なのでお客様にお知らせします。都営バスでは輸送の安全性向上のため終点停留所において車内点検を実施しています。
ありがとうございました。次は渋谷駅前終点でございます。 Next is the final stop, 渋谷 Station。 ブランド品をお得に買いたい、高く売りたい方は1947年創業、文化村通り沿い、テレビでおなじみの大黒や渋谷店はこちらが便利です。都内最大級の品揃え、生鮮食品が充実、いつでも安い24時間営業の驚安の殿堂、メガドン・キホーテ渋谷本店はこちらです。渋谷警察署からのお願いです。横断歩道では右、左、右、ドライバーとのアイコンタクトで安全を確認してから渡りましょう。渋谷警察署からのお願いでした。走行中、前扉付近ステップに立ち止まりますと左側が見えず危険ですので中ほどへお進み願います。あちらの